三国志序吉川英治。三国志は言うまでもなく今から約1800年前の古典であるが、三国志の中に活躍している登場人物は現在でも中国大陸の至るところにそのままいるような気がする。中国大陸へ行ってそこの雑多な庶民や要人などに接し、特に親しんでみると三国志の中に出てくる人物の誰かしらときっと似ている、あるいは共通したものを感じる場合がしばしばある。だから現代の中国大陸には三国志時代の治乱攻防がそのままあるし、作中の人物も文化や姿こそ変わっているが、なお今日にも生きていると言っても過言ではない。三国志には歌がある。単に膨大な治乱攻防を記述した戦記軍団の類ではないところに、東洋人の血を大きく打つ一種の会長と音楽と色彩とがある。三国志から歌を除いてしまったら、世界的と言われる大構想の価値もよほど無味乾燥なものになろう。故に三国志は強いて簡略にしたり省略したものでは大事な市民も逸してしまうし、もっと重要な人の胸底を打つものをなくしてしまう恐れがある。で、私は簡略や省略をあえてせずに、長編執筆に適当な新聞小説にこれを試みた。そして劉玄徳とか曹操とか関羽、張飛その他主要人物などには自分の解釈や相違をも加えて書いた。随所原本にない軸、会話なども私の点描である。言うまでもなく三国志は中国の歴史に取材しているが正史ではない。けれど史中の人物を巧妙自在に脱して活躍させ、五冠の第十二代霊帝の代、我が朝の聖武天皇の御世、西暦168年頃から武帝が呉を滅ぼす大光元年までのおよそ112年間の長期にわたる治乱が書いてある。構想の雄大と舞台の地域の広さは世界の古典小説中でも比類ないものと言われている。登場人物などもつまびらかに数えたなら何千何万人にも上るだろう。しかもこれに加うるに、中国一流の華麗豪壮な長と哀怨切々の情、飛花公害の軸と誇張幽玄な趣と白腕惨憺の熱等をもって呂術されてあるので、読むものをして100年の地上に明滅する種々雑多な人間の不沈と文化の攻防等一貫に忍ばせて歌紳士の感慨にふけらしめる魅力がある。見方によれば三国志は一つの民族小説とも言える。三国志の中に見られる人間の愛欲、道徳、宗教、その生活、また主題たる戦争行為だとか群雄割拠の情などはさながら彩られた華の民族絵巻でもあり、その正々動流する姿は天地間を舞台として壮大なる音楽に伴って演技された人類の大ドラマとも見られるのである。現在の地名と原本の記す地名とは当然時代による違いがあるので、分かっている地名は下に注を加えておいた。分からない旧名もかなりある。また登場人物の着衣感触などほぼ文字で推察のつきそうなものはそのまま用いた。あまりに現代語化しすぎるとその文字の持っている特有な色彩や感覚を失ってしまうからである。原本には通俗三国志、三国志演義、その他数種あるが、私はそのいずれの直訳にもよらないで随時長所を取って私流に書いた。これを書きながら思い出されるのは、少年の頃久保天瑞氏の演技三国志を熟読して参考思考まで10日にしがみついていては父にネロネロと言って叱られたことである。本来三国志の真味を汲むにはこの原書を読むにしくはないのであるが、今日の読者にその難重は耐えぬことだし、また一般の求める目的も意義も大いに違うはずなので、あえて著者の希望に任せて最低上司することにした。